とって31秒で使ってきた後半です。まだ逆転の右が十分にあります。さあ、藤林、タイムを上げてくる。55秒830。55秒830。ここで、太田、正木選手とタイムと、本場768秒、768秒とまた伸ばしてくる。さあ、後半勝負になった。藤林、後半の後半66秒、ビハインドがっている。岡西がっている。さあ、後半、今、つないでくるか。さあ、トップタイムを更新しました。太田、またして1分22秒、15、4。さあ、そして、藤林、1号。これも好タイムで入っていきそうだ。逆転するのが2番手1分27秒220。1分27秒220。さあタイムアップすることができませんでした。後半31秒30。ちょっと引っかかってしまったフルターンどうでしょうかね。現在2番手太田尾崎がさあ完全トップに立って22秒954。さあ、北海、これもですね、2番手もちょっと怪しくなってきましたが、そして56秒115、56秒215で、3番手、4番手あたりのタイムを許さない広いですが、さあ、ワンチームがこんな大きいチームを遅れてはいるんですけどね、何か、そんなおかしいのさあ、一気にスローダウンが来た。ラストは1回まで戻すことができるか。持ち返しましたね、持ち返しました。スピード完全に持ち返してきました。さあ、そして最後の特急。なんとかインスラインドが入ってきました。まあ、現在一気にスローダウン。横山秀樹、1分38秒692。